はい、皆さん、こんにちは。皆さん、お元気ですか？お久しぶりですね。皆さん、いかがですか？あ日本は少し涼しくなったと思いますけど、インドはまだもう雨が降らなくて、ちょっと暑い感じです。皆さん今日は皆さんにヒンドゥー語について、インドの言葉、ヒンディー語について紹介したいと思います。皆さんがよくご存知のように、ヒンディー語はインドでよく話せる言葉です。ヒンディー語はインドではサンスクリット語の後一番古い言葉であります。皆さんがご存知のように、ヒンディー語はインド人の中で一番多くの方が話せる言葉です。ヒンディー語は主には北インドで話せる言葉ですが、インドの西中心とかでも話している言葉です。ヒンディー語はあのあ皆さんが多分知らないんですけど、ヒンディー語の文字はデーブナグリという文字から作られたんです。ヒンディー語はサンスクリット語とヒンドゥスタニという昔の言葉を標準化された言葉です。ヒンディー語はインドで一番よく使う言葉であって、322ミリオンぐらいの人数が人々がヒンディー語を使っています。ヒンディー語はインドの政府の一つの正式的な言葉としても使われています。皆さんに教えたいのは一つ面白い事実があって、ヒンディー語とウルドゥー語は似ているんです。でも違うのが文法少しだけです。で、それ以外に違うのが文字です。でも、大体文法が同じです。ヒンディー語はインドの地方によっていろいろ方言もあります。で、ヒンディー語はよく使っているインドの州はたくさんあります。主に北インドではウッタープラデシュ、デリー、ハリアナ州、それ以外にはウトラカンド、チャッティスガル、ビハール州とかでヒンディー語を使っています。ヒンディー語は国際的にも人気があって、いろいろな海外の人もヒンディー語を習うためにインドに来て、インドの学校に入学してヒンディー語を勉強しています。ヒンディー語の人気があるところは多いので、インドだけじゃなくて他にも海外の国でヒンディー語のいろいろな行事行われています。国際的にヒンディー語が有名です。ヒンディー語の方言が地方によって違うので、インドの一番人口が多いところ、ウッタープラデシュでヒンディー語の人気があるよく使う方言はブラッジバーシャです。はい。それをブラッジバーシャと言います。それ以外にヒンディー語のまた方言入ってカリボリという言葉は主にはウトラカンドという州でされています。それ以外にはハリアナ州でもハリアナで使っているヒンディー語の言葉には方言が入って、それをハリアンビバーシャと言います。はい、皆さん、このようにビハー州の州でも人々がそこの出身もヒンディー語に方言さん、そのようにビハール州の人々もビハール州ではヒンディー語にビハール州の方言
を使っています。はい。これはいろいろな方言の紹介でした。皆さんどう思いますか？ヒンドゥー語も面白いですね。インドは言葉がたくさんある面白い国です。これからは皆さんにちょっとインドの有名なヒンディー語の言葉で少し挨拶を教えたいと思います。はい。楽しみにしてください。はい、皆さん。ここではヒンディー語での挨拶の言葉が書いてあります。日本語ではお元気ですかと言います。英語では How are you? ヒンドゥー語ではここにカタカナに皆さんのために書いてありますけど、आप कैसे हैं? आप कैसे हैं? これの意味はお元気ですか？これの回答はここに書いてあります。私は元気です。英語では I'm fine。ヒンディー語ではमैं ठीक हूँ। मैं ठीक हूँ。次は What's your name? お名前は何ですか？これをヒンディー語では आपका नाम क्या है? もう一度言います。お名前は何ですかをヒンディー語で आपका नाम क्या है と言います。はい、皆さんよく練習してください。これの回答はここに書いてあるように My name is Kavita。 My name is Kavita は回答です。日本語で私の名前はカビタです。これをヒンディー語で言うのがमेरा नाम कविता है। मेरा नाम कविता है。はい、皆さん、ヒンディー語をよく覚えて。はい、皆さん、これでヒンディー語の紹介終わりました。皆さんに今日教えたヒンディー語の言葉、挨拶の文章を練習してください。また皆さんと会うことを楽しみにしています。皆さんお体に気をつけて頑張ってください。はい、さようなら。